五清水の一五清水は、福井県大野市泉町にある湧水で、1985年、名水百選に選ばれるとともに、名水と朝市の町越前大野として、水の里百選を代表する名水である。大野盆地には、九ず川、真な川、清滝川、赤根川が南北に向かって流れ、大野市内には、木本洗浄地があり下に、大水槽がある。 山間部や盆地は豪雪地帯であり、大野市の年間降水量は全国平均を大きく上回り、上流で浸透した地下水脈が洗浄地の先端である大野市街地の窪地に数多く湧水している。地元ではこれを清水と呼んで、古くから飲み水や生活用水として利用してきた。天正元年、金森長地下により、亀山に 越前大野城を構築するとともに、城下町を整備し、市内の南側に位置し、水量が豊富であった本願清水の湧水を市街地まで導き、道路の中央に引き生活用水と手利用した。御清水は、亀山の登録の湧水帯にある清水の一つで、城主のご用水として使われていたことから、敬意を表して、御清水あるいは、殿様清水と呼ばれ、 古くから大切に保護されてきた。江戸時代には武家屋敷が立ち並び、家来が生活用水としてご清水を使用していた。武家のしきたりで上流から飲料水、冷却水は野菜などの洗い場と定めて使用されて、現在も地域の住民たちに受け継がれている。地下水は一年中、ほぼ摂取十五度前後であり、近くの平成の名水百選に選定された本願。 清水には天然記念物の糸魚が生息している。1965年頃から地下水位が低下し、湧水量が減り始めた。工業用や融雪用の地下水汲み上げが原因と見られ対策が取られているが、問題は解消していない。ありがとうございます。